いつぐらいから再開されたんですか、震災は。7月1日。7月1日から。幸いに志賀町っていうのは公共施設っていうのが高台にあって、はい、震災3月11日以降の中でいろんな方々が国際村においでになっていただきましてですね、最大389名の避難者の方がおられたんですが、ここは、町長が最初避難所として国際村とコミカと、いう指定をされていた避難所でもあって、そういうところに本当に、全国各地から、さらに世界各地から、各国からおいでいただいた内容については、七ヶ浜町民を代表して、心からのお礼を申し上げたいと思います。うちの方ではこの気持ちをですね、ミュージカルグループの75931の方で去年11月にそのテーマを持って、防衛っていう前へっていうテーマの公演をやりました。その時にその感謝の気持ちを本当に本当にありがとうっていう曲を作って CD を作って、今いろんな方々にその気持ちを伝えている状態です。それも含めてもし聞いていただければと思いますので、本当にこの場をお借りして感謝の気持ちを申し述べたいと思いますので、本当にありがとうございます。コスプレの人たちが大体月で最低でも2回とか3回ぐらい使ってきていて、で一番大変だったのが嵐です。嵐が来ちゃったんですよ。その職員がもう自分の家族孫とか言えなかったんで、それがもう大変だった本当に、ね、後からやっぱり言われるわけですよ。どうして教えてくれるのって。本当になんていうか親友を亡くした職員が3名ぐらい亡くしてくれ3名ぐらい5月3、4、5、ニュージーランドをやってますので、ぜひ七ヶ浜国際村においでください。お待ちしております。はい、ありがとうございます。